本レビューは SIE から商品の提供を受けた上で制作しています。私はステラブレードのバトルとビジュアルに夢中になりました。バトルはパリーとジャスト回避をしつつ、ゲージを解放してコンボを決めていくと最高の気分になれるでしょう。パリーのシステムはセキロに近いんですが、そこまで高難易度ではなく、スタイリッシュアクションに寄せたゲームであり、達成感と爽快感の両立に成功しています。本作はアーティスト出身のキムヒョンテさんが率いるスタジオシフトアップが開発しています。主人公の造形が美しいのは言うまでもありませんが、敵のクリーチャーたちもあまりにも気持ち悪いのがポイントです。ビジュアルは唯一無二の魅力を放っています。舞台は謎のクリーチャーによって占領され崩壊してしまった未来の地球です。主人公イブはクリーチャーを駆逐する部隊の一員ですが、部隊の仲間たちが次々にやられてしまいます。地球はなぜ崩壊したのか、そしてクリーチャーたちは何者なのか、仲間たちの復讐のためにもクリーチャーの駆逐を使命としつつ、道中では世界の謎も解いていくことになります。ステラーブレードは全体的にウェルメイドなゲームです。その一方でストーリー主導の作り方をしつつも、 SF としてはありきたりな物語にとどまってしまっています。基本的なプレイの流れはマップを探索して敵と戦いつつ、休憩ポイントのキャンプを見つけて回復し、また次のキャンプやボス敵を目指してマップの先に進んでいくことになります。キャンプで休むと回復アイテムが補充され、敵が復活するなどの仕様があり、プレイの流れはソウルライクに似ています。とはいえデスペナルティで経験値を落とすことはないので、よりプレイしやすい仕様になっています。バトルはセキロからの影響が感じられ、ジャストパリのシステムが組み込まれています。パリをうまく決めていけば敵のバランスゲージが減っていき、やがて致命の一撃に相当する大技が決められます。ここまではセキロに近いんですが、ステラブレードではパリすることで攻撃技のためのゲージが溜まっていきます。ゲージを貯めて解放していくと、その瞬間が何とも爽快で最高です。弱強攻撃のコンボを決めていくスタイリッシュアクションのようなゲームでもあり、スキルは敵の攻撃をキャンセルしつつコンボを組み込めます。スキルは敵の動きをスタンさせる効果もあり、攻撃こそ最大の防御とも感じられるバランスが気持ちいいのです。防戦一歩では大きなダメージが与えられず、そこからスキルで攻めを継続してダメージを与えていく設計になっているわけです。スピーディーにコンボをつなぎ攻めることで自分のターンを継続して敵を圧倒していると、豊富で華麗なアニメーションによってイブの美しさに酔いしれることになるでしょう。ジャスト回避もありますが、こちらは主にガード不能攻撃に対して有効です。ガード不能攻撃には予兆のエフェクトがあり、攻撃によっては前方向に入力しながら回避するブリンク、後ろ方向に入力しながら回避するリパルスを使うことになります。私は難易度設定ノーマルでプレイしましたが、ボス戦で死闘になりつつもショップで回復アイテムが豊富に用意されているということもあり、初見でなんとか突破できるパターンも多くありました。それでも終盤のボスには何度も挑むことになり、中には1時間ぐらい苦労したボスも。攻撃パターンを覚えていき、敵の猛攻をさばきながらボスを倒す達成感はしっかりと残されています。中盤以降は回避するとゲージが溜まるスキルも登場し、さらに派手で爽快な戦闘が楽しめました。スキルの種類が多く視覚的に派手なので、バトルにおいてもビジュアルで楽しませようとする思想があることが分かります。スキルが段階的に解放していくということもあり、最後まで飽きずにバトルを楽しむことができました。装備品やスキルツリーなど成長要素も用意されています。これらはプレイスタイルを決めるもので、私はジャストパリを中心とした戦い方に特化させていきました。ゲーム序盤は比較的リニアなマップを探索することになりますが、中盤になると拠点となる都市とエリア制のオープンワールドも登場し、サブクエストも発生します。オープンワールド風のマップの先にはリニアなダンジョンのような空間があり、そこでメインクエストが進行することが多いです。サブ武器として銃が使えるのですが、時には銃しか使えないパートもあります。まるでバイオハザードのような TPS となっており、中には苦行系ジャンプアクションのようなパートもありました。これらは長すぎると問題ですが、適度な長さになっていました。オープンワールド風のマップはどこまでも行けるというほどの規模ではないですし、 TPS パートも特別に出来がいいわけではありません。それでもバラエティ豊かな味変パートを提供しており、飽きさせない作りとしては機能していました。
サブクエストでは人探しをすることが多いんですが、見つけた時点でその人が死んでいたといったパターンが多く、ボスの使い回しなども気になりました。全体的にゲーム後半になるにつれて新鮮味がなくなってしまうのは残念でした。キムヒョンテさんによるゲームなだけあって、主人公イブを中心としたキャラクタービジュアルは本作の大きな魅力となっています。そしてそれを引き立たせるのが敵のクリーチャーデザインの気持ち悪さです。イブのバトルのアニメーションのクオリティのおかげで操作しているだけで楽しいですし、見た目のカスタマイズも豊富に用意されています。衣装を入手してここまで嬉しいゲームもなかなかないでしょう。敵対勢力であるネイティブは本当に不気味で、私は新たなボスと出会うたび、バトルそのものよりもビジュアルがどんなものになっているのかが楽しみになっていました。ネイティブのストーリー設定はありがちなものではあるものの、それを乗り越えてしまうほどビジュアルのインパクトが強いんです。サウンドトラックについてはボーカルコーラス入りの楽曲が多く、荒廃していながらも美しい世界観を補強しています。ボス戦ではハードコアなインストサウンドまで用意されていて、楽曲の量と質には驚かされました。今まで見たことがないゲームデザインの作品になっているわけではありませんが、全体的にウェルメイドなゲームになっています。それだけに明らかにストーリー主導の作り方をしているにもかかわらず、ありきたりな SF にとどまってしまっているのが残念でした。水没した場所や謎の研究所や壊れたジェットコースターなどを探索する過程で、この世界で何があったのかとワクワクすることはできましたし、興味深いテキストロゴも発見できました。ポストアポカリプスものとしてストーリーの語り方そのものが成功していないわけではありません。しかしながら予想を裏切るような展開やあっと驚く設定はなく、肝心のストーリーそのものはほとんど予想通りに進んでしまいました。サブクエストでは都市にいるサブキャラたちの連続したストーリーが語られており、私が気に入ったのは頭部だけになってしまった歌手を助けるサブクエストでした。このクエストではその歌手に入れ込んだサブキャラが登場するほか、頭部だけだった歌手が少しずつ人間の姿を取り戻していくところに心を動かされました。こういったバックグラウンドの描写がメインキャラたちでは足りていないと感じました。ステラーブレードはバトルが楽しく、達成感と爽快感がどちらも味わえるゲームになっていました。サウンドトラックも魅力的です。ゲームデザインは今まで全くなかったものとは言えませんが、全体的にウェルメイドな作品となっています。一方でストーリー主導の作り方をしているものの、物語そのものはありきたりな SF にとどまってしまっています。一部のボスの使い回しやサブクエストのワンパターンさなど、ゲーム後半では新鮮味がなくなっているのも残念でした。